お誕生日おめでとうございますアイドルの皆さんにも会いに行ってあげてくださいね お誕生日おめでとうございますプロデューサーはいもちろんです大事な日ですからお <laughs> それでも私にとっては大事な日なんですちゃんとお祝いさせてください 寝てるプロデューサーお疲れだ確かブランケットはここにいつもありがとう大好き <laughs> プロデューサー

プロデューサー解けましたか昨日渡したクロスワードパズルそれで正解ですウトデメオビー・ジョンター。 触れた一日でしかなかなったんだでもとある人と出会ったから今日という日が特別になったこの喜びがあなたにもわかるかい <laughs> 周りくどい方がお好みかな言葉を尽くせと言うなら喜んで。 バスあなたが生まれてきてくれたことを何よりもうれしく思うよ無事お誕生日を迎えたプロデューサーよければ感想を一言 そのまま目を閉じたままで一緒にゆっくり休みましょういつか光が起こしに来たら言いますねおかえりおはようおめでとう PRODUCE 誕生日おめでとうございます今日はプロデューサーさんの日ですねもちろんです2月にチョコアイドルの日があるようにプロデューサーさんの日も必要なんです感謝の気持ちはこちらこそです いいか耳だけ貸してくれたらうん「誕生日おめでとう」って言いたくてさプロデューサーには感謝してる多分あんたが思う以上に感謝してる私が大人になった時あんたみたいになれたらいいなって。 そそう思ってるんだそれだれけごめんな時間取らせてじゃあプロデューサー様お誕生日おめでとうございます。 先もずっとおそばに一番近くに置いてくださいませプロデューサー素晴らしい一年を始める準備はできたあら今日が誕生日でしょ とぼけた顔しないで素敵な一年にするのは最初が肝心よ叶えたい夢希望たくさん考えておかなくちゃええよければ私も手伝うわあなたの夢は私の夢でもあるんだから 何時でも大丈夫って言ってたからあのねお誕生日おめでとうアマナ、誰よりも早く言いたかったのいつもアマナのために頑張ってくれてるの知ってるよ本当にありがとうそれからえっとううんうんそれだけ素敵な一日になりますように し知らない人からああ後で一人で読んでねって言ってたっけ さんお誕生日おめでとうございます <laughs> その気持ちもわかる気がしますけど大丈夫です代わりに私が覚えておきますから。

あれハッピーってことすか <laughs> お誕生日おめでとうございますプロデューサーさんいつも迷惑ばかりかけてごめんなさい冬と一緒にいるのは大変な時もありますよねだけど プロデューサーさんがそばにいてくれるから、冬はアイドルの冬でいられます。ありがとう。そしてこれからもよろしくお願いします。ストップ。悪いけど、これに返事をするのは無粋いってものよ。お誕生日。 プロデューサー誕生日おめでとういつも最初のファンって言ってくれるでしょだからこうやってお祝いするのもいいかなってどうよかったそれじゃあ 誕生日記念の通書「ろイエーイ人生で大事な日は2つある」「生まれた日となぜ生まれたのか分かった日だ」 なぜ生まれたかうん知りたい私も誕生日 いくつになったんですああ問い方を変えますねまだお兄さんという年齢なんですか の瞳にか乾杯そそのしらせさんみたいにお祝いしたら喜んでもらえるってままどかちゃんが教えてくれたので。 愛されたら嬉しい。そっかー。じゃあいっぱいお祝いするね。うん、ひななも一緒に楽しむから。プロデューサーは何が食べたい？ひななはね。 ケーキでしょう。オードブルでしょう。あとはーあのー、ケーキどこですか。食べに来たんですけど。 ば。れも祝ってくれないとかちょっと反応に困るっていうか実際困るんですけど私楽しみにしてたんで早くお祝いの準備してください で少しだけ時間をちょうだい今日だよねプロデューサーの誕生日お祝いしなくちゃその予定も入れておいて。 《冗談パイ投げ会場の間違いだろ》

何日も前からそわそわしてましたこれからいろんなことがあると思いますけど私はいつもプロデューサーさんの力になりたいって思いますそれだけは心のどこか片隅に置いておいてほしいです ューサーさんが生まれた大切な日お祝いできたらってお誕生日おめでとうございます今日くらいはあまり無理せず過ごしてくださいねハッピーバースデー <laughs> お祝い何かリクエストある今日は何でも聞いちゃうよ誕生日といえばケーキばいろうそくば持ってきたけん 後でふーってしてよっかよお誕生日おめでとうございます何ですか私だって普通にお祝いします多分今日はとても大切で特別な日そうあなたの誕生日だ心からの祝福を送らせてもらうよ でしょうか正解はピータンの誕生日ってなわけでプレゼント贈呈です今日はとても大切な日プロデューサーさんおめでとうございますプロデュ チョコアイドルの名にかけて必ずやご満足いただける品をご用意しましたどうぞご賞味を今日誕生日だよなおめでとう覚えてるよ当たり前だろお誕生日おめでとうございますリンゼにとっても特別な日にございます 誕生日おめでとう <laughs> 大切な日のお祝いだもの今日は豪勢に過ごしましょうプロデューサーさんお誕生日おめでとう天奈からのプレゼント受け取ってくれるお誕生日おめでとうプレゼントの箱リボン天下が結んだよ お誕生日おめでとうございますプレゼント気に入っていただけたらいいんですけどわ誕生日おめでとうす <laughs> プロデューサーさんびっくりしたすかお誕生日おめでとうございますプロデューサーさんにとって素敵な1年になりますようにプロデューサーハッピーバー 誕生日はやっぱケーキショーみんなで食べよう聞こえた今心で言ったこと誕生日でしたっけだから何だとは思いますけど一応お祝いしておきます だから何ってわけじゃないですけどおめでとうプロデューサースケジュールに書いておいたの今日が誕生日だって誕生日 <laughs> じゃあこれガムの包み紙でもやるよ <laughs> 大切にしまっときなよお誕生日のリクエスト絶賛受付中だよ 何がいいプロデューサーさんにとって素敵な一年になるように私も頑張りますね